私は若い頃、二足歩行ロボットとか四足歩行ロボットのその歩行に関しての研究をやっていました。で、歩行っていうのは非常に面白くて、人は重力を利用して歩行している、あるいは重力を利用しなく粘性力を利用して歩くみたいに、生き物それぞれでロコモーションというのは違ってくるんです。で、そのロコモーションについて、研究するのが私のライフワークでした。で、それがロボットの研究ですね。そうやってるうちに、そのロボットの足の裏に情報がない、力情報が足の裏にないので、例えば砂地が歩けないとか、それから石ころの中を歩けないということが分かってきて、で、そこで足の裏の力センサーというのを研究を始めました。で、その力センサーというのは足の裏だけではなくて、その触覚センサー、手の触覚とか、それから圧力ですね、気圧を測るような圧力センサーにもなって、で、そのセンサーの研究というのも非常に力を入れてきました。だから、その歩行ロボットの研究と、それからもう一つはロボットのセンサーの研究というのが、私の大きな2つのライフワークになっています。昔、私が小さい頃に手塚治虫さんの漫画で鉄腕アトムというのがありました。で、鉄腕アトム、皆さんもう世代が違ってくるかもしれないんだけれども、人のようなロボットがいろいろと活躍をするという、そういった漫画なんですが、その漫画を見て、そのロボットを作る、ロボットを研究するといったことに非常に興味を持って、大学に進み、で、大学でさらにロボットが研究できるような研究室に行って、ロボットの研究をしていったといったことが、大きな私の研究人生です。大学で世界で初めていろんなことができる、世界で初めて自分が研究していることがオリジナリティを持って受け入れられるというのが非常に面白い研究になっています。で、まあ、今まで人の、歴史の中でいろんなことが研究されたり、あるいは発明されたりしてきたわけですが、その後でもいろいろとオリジナリティがあるような研究というのは大学だとできるんですね。で、他人に真似ができないような、そういった研究考えが、大学ではできるということが非常に大学の楽しさだと思います。それからまた一つのことに集中できる、朝起きてから夜寝るまで一つのことに集中して研究できるというのも楽しさですし、それから一つのことを突き詰める、例えばロボットだったら、ロボットの触覚をどういうふうにさらに進めていけばより良い触覚になっていくんだろうかといったような、一つのことを突き止める楽しさというのも大学にはあります。で、その永久機関のように熱力学的に不可能が証明されているといったようなことはありますが、その不可能が証明されていないことについては、大学だとやりたいと思ってやったらできるんじゃないかなと私は思っています。そういった何でもできるという環境が大学の楽しさでもあります。富山県立大学は工学部が一番最初に設立された時に工学部にあったわけですが、そこから看護学部ができ、また来年には情報工学部ができようとしています。こういった成長していく、その富山県立大学というのは、成長している時にいろんな人が集まってくる、新しい考えが生まれてくると、そういった新しさが成長とともに入ってくるというのが富山県立大学の大きな魅力です。それから教員学生ともに基礎研究ももちろんやるんですが、基礎研究にとどまらないで、その DX センターが今やっているように社会実装、つまり研究が社会にどういうふうに生かされてくるかを実験的に、社会で実証してみようと、そういう、目指した研究をしているわけですが、そういう社会実装ができる研究
というのも富山県立大学の大きな特徴です。さらに観光連携、看護と工学部の連携というのがありますが、看護と工学部は近いような、遠いようなといった形かもしれませんが、看護学部と工学部の教員が連携してですね、より良い看護あるいは工学が看護でどういうところで使われるかといったようなことを研究しているところも富山県立大学の魅力です。高校までは、教科書にあることをその知識を身につけるといったようなことが高校生の一番の、中心だった活動だと思います。で、教科書に載っている知識を身につけて、それをいろんなところに展開できる、例えば練習問題が解けるといったようなことが高校生に求められてきたことだと思いますが、大学は高等教育なので、その今までの小中高で身につけた知識を生かして、でさらに先頭に立って世界で初めて課題解決をしていくといったようなところが大学の特徴です。ですから高校生の皆さんも大学に入ってですね、ぜひ自分のオリジナルな考えで、社会にいろいろと課題があると思いますが、その課題を自ら解決して世の中を変えてやろう、変革してやろうと、そういう大学生あるいはそこから先社会人になっていただきたいなと思っています。